22番線23番線やまびこ150号盛岡行き発車いたします。了解です。23番線ドア閉まります。ご注意ください。となります。車両の整備が済むのでお待ちください。了解。23番線新幹線動きます。黄色い点字幕の内側までお下がりください。